わしの夢、お前に託すぞ、大きい。んふん、ご冗談を。大王を失っては、私はもう飛べませんよ。んふんふんふん。情けないことを申すな。わしが死んでも、戦場はなくならんぞ。しかし、 熱き夢を求める戦場はなくなります。そうかわしの他にも中華を求める王はいくらでもおるぞ。口だけですよ。見ればわかります。本気で夢を描いて中華に恋焦がれているかどうかは、本物は大王のように瞳に少年の輝きを宿しています。ははは あ、少年と来たか。本気で中華を求める王など他にはいません。過酷な道を避けて小競り合いを繰り返し、現状維持で満足する小物ばかりです。手厳しいな。もうどこにもいませんよ。生涯を夢追いに捧げた大王のような、既得な王は。 徳な王か。あと二十年生きられればな。夢をつかめたヤも知れぬ。